お掃除劇場の関西中部方面のツアーを企画したら、お掃除しに来てほしいという方いらっしゃいますかという投げかけをしたらですね、本当にありがたいことにたくさんの方々に、いや、ぜひお掃除しに来てほしいという声をいただいてます。アンケートに答えていただいたりしてます。なんですけれどもですね、ちょっとこちらも初めて企画したことだったんで、勝手がわからずに、ちょっと直接ですね、ご連絡を取って、詳しいお話だったり、日程調整をさせていただこうと思って連絡してるんですけれども、多分 LINE とかと違って日々ご覧になってない方とか、そもそもメッセージが、こちらから送れる設定に、受け付ける設定になってない方とかがどうも多いようで、ごくごく一部の方しかまだ連絡が取れておりませんで、ちょっと困っちゃっておりまして、これまでご連絡いただいた方も、新しい方でも結構なんですけれども、ぜひ、プロフィールのリンクから、LINE 公式に登録していただいて、関西中部ツアー希望と送ってください。細かいお話をさせていただきます。